は何がある？千鳥の鳥の鳴き声みたいな甲高い音好きになって好き。武装色効果のブオンって音。ニュータイプの音。SAO のソードスキル使う時のチャージ音好き。ボノボノの汗かいてる時の音。音響にこだわりのあるデイビッドプロダクション。光月の低音が気持ちいい。ドラゴンボールのポーヒー伝われ。ドラゴンボールの足音とかポーヒーって感じのエネルギー弾とかめちゃくちゃ好き。3期以外のとあるでの上町東馬の幻想殺し発動音。なんか癖になるのよね。あの音、うまく文字で説明できないけど。3期のクオーンも結構好きになった。フェイト、ステイナイトのランサーは槍を地面についた時のって音好き。海王剣の時のヒンヒンヒンみたいな音。ジョジョの時止め音。秒針の音が響くのが好き。ブロリー。